果てしなく広がる宇宙、その未知なる神秘の世界。人々はいつもそこに壮大な夢を追い続けた。東京大学生産技術研究所の糸川秀夫は所長の星合誠司に言った。ジェット機と違い、空気のないところでも安定して飛べるロケットを作りましょう。そして宇宙を自由に飛び回りましょう。8、7、6、5、4、メインエンジンスタート。メインエンジンイグニッション。1、0、1。 SRB を点火、リフトオフ。 SRB イグニッションリフトオフ。希望に満ちた明日へ。国際宇宙ステーション補給機コウノトリ2号機を搭載した X2B ロケット2号機は平成23年。糸川の夢に多くの研究者が集い、あるいは企業が賛同し、日本のロケット開発が始まった。1955年4月、東京国分寺の工場跡地、糸川教授を中心として製作されたペンシルロケットと呼ばれる小さなロケットの水平試射実験が行われた。